はい、マノチです。よろしくお願いします。昨日新入生のコメント、新入生の名前募集しました、たくさんいただきましてありがとうございます。今日の動画の最後で新入生迎え入れて、でそのまま名前だけ決めちゃって、今日は終わりたいなと思っております。んでこの動画はプレミア公開になってるような気がします。できてればいいね。チャットで話せるんでしょ。チャットで話そう。はい、やっていくわ。どうしようかな。練習試合やりてえな。プロがいるんだよな。沢村の一発を消したいんですよね。何しようとしてないけど、今データ開いて、なんかとりあえずなんかバケツ使っとこうぜ。あ、そう、1月の練習試合って禁止されてるらしいんですよね。コメントでいただいたんですけど、1月いっぱい全部ダメなの。三が日がダメとかだったら全然納得できないけど、1月いっぱいダメって結構厳しいよね。やりたいところはやりたいでしょ、1月。とりあえず進めていきますか。あ、そうだ、スタミナよ。あ、看護師さん止まった方がいいかな。止まりましょうか。2ですね。で1使って占い師か。占い師魅力だけどな。ごめん、ナックルカーブ。お、いいね。出雲か。スライダー1本で来たかったけど勝手に覚えちゃったか。使いましょう。ちょっと強豪とやってみますか。やってみましょうか。あれでしたね、あの募集した名前の中でやっぱり多かったのが鈴木が多かったかな。まあイチロー選手なんですけども、鈴木っていうのが多かったかな。黒崎動かしたいかな、なんとなくだけど。あ、鬼頭もいいな。鬼頭いいな、この能力な、好きだな。うん、鬼頭、あ、うん、黒崎がお調子者だもんね。いやー、ナックルカーブ逆に鬱陶しいな。ま、これでいきます。向こう押し切る萌えちゃんがいるじゃないですか。よし、頑張ろうぜ。いや、これプレミア効果できてんのかな。今俺はみんなと話しているんだろうか。なんかドキドキすんね。もうドキドキすんねって言ってさ、これが全然プレミア公開じゃなかったらなんか逆に恥ずかしいけどさ。しゃーす。よし、勝とうぜ。いやー、いいなー。変化球とかすげえ理想だな。こんぐらいの変化球のなんかな、うちもエースピッチャーが欲しいな。何の根拠もねえけどいけんじゃねって思ってるけどいけんじゃねえかなと思ってるけどな。なんかな、下位打線は大丈夫そうだな。やっぱ上位打線か、まあ、うん、そうだね。6番ぐらいまでがちょっときついかなって感じかな。あ、6番も大丈夫かな。5番ぐらいまでか。まあ桃井がなんとかしてくれるでしょう。さあ、黒崎ファイト。
ドンマイ。なんか投手戦になっちゃってる感じですね。守備が機敏だもの。やっとヒット打ったんだな、誰かがな。厚尾じゃねえか、打ったの。精密機械使うぞ。ここは引っ張りでしょう。打てるでしょう。打ってこい。入る？入んない？ナイスホームラン。いいね。鬼頭が目覚めてくれれば相当でかいですよ。強心臓を使ってのゲッツーシフトですね。素晴らしい。低めかな。あ、ちょっと待てよ。はい、変化球持ちか。速球中心に行ってみっか。速球中心って初めて使うかもしんねえな。初めてではないか。素晴らしい。ちょっと待ってよ、うちってさまだヒット2本なの？いや、まあヒット2本で2点だったら全然いいよ。ただちょっと寂しいな。沢村とかがこのレベルでどこまでやれるのかが見たいっては見たいんだよな。厚を打つね。あぶねー。どうしよっかな。もうちょっと桃井引っ張りたいんだよな。7回か。あと8、9、2イニングでしょ。もうちょい引っ張るか。やっぱ勝ちたいんだよな。頑張れ。アウト。惜しい。頑張れ。間に合う。オッケー。さあ9回誰にしようか。ピッチャーノーアウト一塁、ものにしたいでございます。送りバント1か、1か。ちょっと使えねえかな。1はきついかな。いや、いいんじゃない。ゲッツないでしょ。オッケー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 。いい名前してんな。普通に打とうか。レベル高いもんチョイスで。素晴らしい。あー、黄色い線か。犠牲フライ外野まで持っていけるか。ちょっと厳しいな。巻き目の走力がいいか。外野まで持ってければ1点は入るんだよな。自信がない。一番高いのはスクイズか。引っ張りでいきましょう。打てるでしょう。オッケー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 。よく打ったよく打ったよく打った。わーナイスホームラン、ナイスホームラン。おい、ちょっとやべえぞ、うち強えぞ。ちょっと
頑張れ。おい、あと1点取ったらあれだぞ、何でしたっけ、ホールドだぞ。打とう。ヒットなしは寂しい。打ちましょう。あれか、あえて打てなかったのか。ここでホームラン打ってさよならってことか。なるほどね。さあ厚尾、厚尾、さあ守って終わりましょう。6点あるからね、6点だよね。いろいろできるから、出雲がなちょっと面白いと思うんだよな。あ、ちょっと待って、赤木いくわ。で盛り上げる使っとけば、まあ守備はどうにもなるだろうこれで。頑張れ。うまい。赤木一人で、いや全員出したいな、全員出したいとこなんだよな。いや出そう。最後出雲、打たせて取れ、うん、どうしよっかな、打たせて取れでいきますか。じゃあ最後出雲出して終わり。ちょっと待ってよ、出雲はね変化球中心なんだ。あ、守備位置やってねえ、はい、頑張れ。勝てるは勝てると思ってるぞ。OK! いいんじゃないですか。いや本番でもな、あざしたここまでうまくいけばいいんですけどね。練習試合強えな、3連勝ぐらいしてんじゃないか練習試合。桃井の進化が上がりましたね。ピエール君の補給50、いいですね、素晴らしい。はい、その超ノリノリを夏までキープしてくれ。みんなで勉強しよう。10勝いいね。とりあえず1000円のものを買うぞ。よかったな、あの田舎にいる子か、よかったな。これでグランドレベルは33、はい、新1年生あれだな、やっぱピッチャー欲しいかな。一応5年間ってことになると次入ってくる世代が最後なんだよね。桃井は多分ほっといてもこれは大丈夫なの、プロ行くな。多分星マックスになってドラ1はいけると思うんだよな。
他の選手いっとこうか。青木、ピッチャー欲しいな、天才欲しいな、プロ欲しいなとか、本当に本当に当たりをひどしいよね。あー、ゴー使いてえな、効率上がってんだよな。読んで肉屋止まるか。3月上げるところ上げるところ、あ、守備力いきましょうか。守備50になったらピエール君はちょっと攻撃に向けましょう。こんなもんかな。はい、弾道1上がった。練習試合は、明日に回します。もしかして青木の弾道3になったのかな。弾道3を生かせるパワーなんて持ってない。超使いて、なんかほんと初めて見たぐらいな感じなんだよあの特殊って卒業式。アイドル出てくんねえかな、マジで。来たー、アイドル来たーやった、アイドル来たー。運がいいな、アイドル来たぞ。初アイドルだ。頑張ってね。先発か、まあいっか。風間くんのパワーナンバー、日の出くんのパワーナンバー、もしよろしければダウンロードお願いします。藤村マネーに変わります。じゃあ練習効率上がったし、やってみっか。これまあなんか特に驚くような結果は得られなかったな。いや、アイドルはでかいな、嬉しいな。アイドル止まりてえな。アイドル出てこねえかな。いや、ワクワクすんな、アイドルやばいな、本当に嬉しいわ。あのプロ止まりたい、本当に沢村の一発を消したい。なんかずっと消したい消したい言いながら沢村そのまま卒業してきそうな気がする。熱男で
早くない？苦労話持ってくんのなんかあったんか？何？あ、早急。4だな。まず1は取っとかないとな。4月。なんとか160キロ頑張ってくれ。いやーパワー、いや鬱陶しいな弾道さんな。圧をいい感じですね。とりあえずミート D は欲しいな。さあ1年生どうなるか、当たりを引くか。何人入る？7人かな。8人、でかいですね。頼むぞ。天才はいないね。よし、いいぞ、とりあえずいいぞ。ジャイロボーラーだ。いけんな、お前すぐにでも外野手できるぞ。いやーでかいなー、これはでかいな。ショートに置くとして、アツオをどうするかな。チャンス G か。よし、とりあえず名前と顔決めちゃいます。マグロ。名前顔決まりました。はい、まずボタンちゃん、高一点枠ですね。高一点枠のコメントもいくつかいただいてたんですよ。その中でボタンちゃんにしました。玉野くん、これが、玉野優っていうフルネームなんですけども、外国語で紹介するとゆうたまの。いやすごいなと思って玉野くんにしました。見た目は俺に近づけときました。海島くんでいいのかな。海島くん、はい、キャッチャーでございます。宮本選手の中身は、圧をシステムに使わせていただきました。で、見た目の区別をちょっとつけなきゃいけないなということで、肌の色をちょっとこう焼けたような感じにしておきました。鈴木くんで、これはね、もう見た目をイチロー選手に近づけつつ、高校生らしい可愛らしさ、若さ、上手に顔できたんじゃないかなと思います。さくらくん、水崎くん、神田くん、性格が普通なんでめっちゃ普通の顔にしときました。はい、こんな感じでございます。ありがとうございます。さあ頑張っていきましょう。入学式、最後にやっときましょう。あ、ちなみにボタンちゃんね、すげえ太ってんだけど、
年を重ねるごとに痩せていくから、彼女はダイエット目的に野球部入っていくから。黒崎何か覚えさせたいな、内野安打だけってのがな。黒崎で何が面白いかな。パワーがないんですよね、そもそものパワーがないから、粘り打ちか変化球だな。変化球、アイドン前、おめでとう。今ポジションはどうなってるんだい。ああ、こんな感じか。まあ基本軸としては厚を並べてあーそっか、先輩の方は外野手ができるのか。なるほど、セカンドとショートで並べてえもんな、アツオ2人セカンドとショートで並べてえな。3番に黒崎として、アツオ、アツオでしょ、紀藤6番か。いや、まあこれが硬いだろうな。まあ打順はまあ置いといたとしても、あ、玉野のね守備力、これは使いたい。難しいとこですな、ちょっとな。まあとりあえずはこれでいいにしときますか。いや、いじりようがある選手がいっぱい入ってきたんで、厚尾2号はでかいよね。この存在でかいですね、本当にいろいろできるようになった。まあとりあえずは終わりますか。はい、明日から新年度頑張っていきましょう。では、終わります。終わり、バイバイ。